った東京、持たれた川崎、長友が前、手を挙げた田川、田川が逃げ、田川に合わせたの当たり方ですよね、はい、まあ、少し先っぽに当たってしまったことで阿部です、アダイウトン、高萩、かかと使って入れ替わったチャンス、アダイウトン、FC 東京決定機、高萩あり方も良かったんですけどね、もう少しこう抑えを聞いて、まあ、ボールに横回転かけることができれば、まあ、ゴールが生まれていたのかなっていうシーンでしたね、はい、まあ、フィジカルの強さでアダイウトン選手もう一回自分のボールにしましたから、マルシーニョ上り里、レアンゴールダミアン、前半のアディショナルタイム、まあ、ここをうまく中央からまあ左サイドに展開して、マルシーニョ選手がまあ起点になって、ためを作って、上り出す選手がうまく外を回って、まあ、このクロスの質も高かったですし、まあ、あとはレアンドロ・ダミアン選手の入り方ですよね、まあ、やはりそのまあジョン・オマリ選手の強さをしっかりマークで外して前に入りましたから、永井が左に開いて背後を伺っています。アダイウトン、アダイウトン、もう一つアダイウトン、阿部の横にアダイウトン、青木はもう一回阿部、長友です、クロスにした、後ろから飛び込んで高萩、長友、まあ、先ほどベンチの長谷川監督映りましたが、それを受けてどう、まあ、何か打つのかどうか、長井のパス、ディエゴ・リネイラ、家長のコーナーキック、小林優、山根のクロス、ジェジエウ、豪快なヘディングです、背後に走った永井もいますが、中村、永井、前にオリベイラ、ディエゴ、逆サイド、アダイウトン、決定機でした、まあ、この高木選手が取ったポジションで、はい、まあ、押すとは来ましたよね、まあ、やはりクロスっていうのは一つ、まあ、川崎の、まあ、守備からするとウィークなのか、谷口のワンタッチ、中村拓海背後、おー来たぞ、長い、長い、外して流し込んだが、ナイスカバー、もうほぼほぼ得点でしたから、まあ、それをしっかりジェジュー選手のこの、まあ、頑張りで防ぎましたよね。いや、非常に大きなビッグプレーでしたね、はい、阿部は真ん中、渡辺龍馬は長友にパス、アダイウトンワンタッチ、間に合って長友、ディエゴ・オリベイラ、でもチョン・ソンリョンです、まあ、この、まあ、シュートのタイミング失いましたよね、まあ、最後ちょっと危ない、ボール森重ですと直球系でいけるんじゃないかと思いますが、あでも森重も見た目だったコース変わった、わずかに右、これはハンドは見えてます、まあ、そうですね、はい、まあ、山根選手の左腕に当たっているようにも見えますし、あ、はい、まあ、この出し方がどうかっていうところでしょうね、まあ、でも体についてるように見えますし、試合終了の笛を吹きました、山本主審、やりまいらっしゃいませ、 Like, Subscribe, Push Notification、 Like, Subscribe, Push Notification.